laughing at you. They think you're weak. Show them a love. Show them. です。昼頃ぐらいからトレーニングをもう保護ジムでパッて終わらせて、この動画はね明日につなげるんですけど、ありがとうございます。頑張ります。もしよかったら YouTube に一言。 YouTube に一言ですか。はい、ジャスト長さんに会えると思うな。マジですか。めっちゃ緊張してます。頑張ります。もっと、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ということで、ひよりさんと合流してカップルぐらい一緒にいるんですよ今。カップルみたいにね。カップルみたいにだからまあ、ケバブ覚えてる？あの、慎太郎さんが進化。いつも YouTube 見てます。あ、マジですか。ありがとうございます。頑張ってください。頑張ります。YouTube。ケバブラップ、一つお願いします。はい、サンタさん、慎太郎さんと合流します。その前に腹ごしらえしなきゃ。ありがとうございます。ありがとうございます。こっちで食べますか？持ち帰りますか？持ち帰りでお願いします。お腹すいた？ひよりのいつもの夜ご飯タイム6時だから。マジで？ちょうどいいんじゃん。完璧だよこれ。やって。あ、こっちのヨーグルトソースにつけたらマジでうまいかな。つけてさ。And I'll say I do for the rest of my life. はい、ということで今海辺でゆっくりして、今日は家に帰りたいと思います。でまた明日 Vlog 回すので、また明日ね。また明日は、明日は頑張ろう。足トレ。OK です。明日は慎太郎さんと朝から午前中からね有意義に過ごしたいということで、足トレ頑張りましょう。最近天気毎日良くない？多分ね、マイクに届ってる、聞こえてるか分かんないんだよ、この声が。天気最近よくね。おはようございます。どうですか、雰囲気？雰囲気だよ。よいしょ、お願いします。仕事も楽しいけど大変。改めましておはようございます。足トレを午前中で終わらせて、午後を有意義にしようということで、足トレ頑張りましょう。When the sun shines, we shine together.
日足取りでしたね。気持ちよかった。気持ちよかった。ちょっと言い方がエロいな。ちょっと地場後コーヒー行って編集したり、ちょっと仕事の話とかもあるんで。やめてくれマジ。ズボッとしてる。ピクニック日和だね。え、曇ってるよ。ちょっと。その時に行きました。あ、そうです。二人を見てます。僕は写真撮ってもらいました。あ、本当ですか。ごめん。そうそうそう、覚えてないわ。いや、もう覚えてない。ありがとうございます。野田さんもめちゃくちゃ YouTube 見てます。二人のしか見てないです。嬉しいです。どうやって撮ってくれた。慎太郎さんが撮ってくれた。見える？いい感じ？こういうね。インスタグラムにも投稿してるので、ぜひインスタグラムフォローよろしくお願いします。ミーティングが終わって佐賀で開催される大会です。ブルージム主催の大会を僕と慎太郎さんが審査員みたいな感じで、いろんなジャンルの審査員がいるみたいで、フィットネスだけじゃなくて、フィットネスのフィジーカーだけの審査じゃなくて、いろんな視点から美容師の審査員もいれば、まあ、僕みたいな審査員もいれば、ライフビビプロの慎太郎さんみたいな審査員もいる。で、なんかすごい楽しそうな大会なので、ぜひ遊びに来てほしいなと思います。佐賀県でやります。まあ、詳細は概要欄に貼っておくので、ぜひチェックしてほしいなと思います。9月23日の土曜日に大会があります。それにしよう。愛してるなんてただの言葉。鏡代わり。ということで、今恩納村の駐車場に来ています。で、目の前がビーチで、ここでね、ちょっと釣りしながらゆっくりできればなと思います。成長した姿を見せてほしいです。おー、飛びましたね。絶対根がかりした。大体いつもジュニアステーキの 200g 買ってます。美味しいですか。慎太郎さん早く起きたら、あれが好きって。ごめん。え、まずあなたへの思いは変わらない。悩める喜び感じよう。いや、俺のこれだった。コーラとコーヒーどうやって間違える。昨日の夕方から続いてる動画なんですけど、いい一日だったね。いい一日だったし、今日も昨日も楽しかったし、1週間って7日あるわけさ。7日ずっと会ってる。今週も楽しかったね。楽しかった。まあ、夏が終わっちゃうからさ、いろいろやりたいね、早く。そう、あれ、夏っぽいことしてなくないっていうタイトルで、海行きたいです、兄貴。島行きたいです。島行こう、うん、ということで、最後に夏っぽいことして、最後とは言わずにね、はい、まあ、こういった感じでもっと夏を沖縄で楽しみたいと思います。そうだよ、以上です。ごきさん、ありがとうございます。ウィンウィンウィン。ということで、この動画が良かったらいいねとチャンネル登録よろしくお願いします。これからも Vlog 楽しんで撮っていくので、皆さんもね、これを見て楽しんでもらえたらと思います。それでは、ね、次回の動画でお会いしましょう。アミジャスソーラがありがとうございました。